こんにちは、出会い場就活チャンネルの清水です。今日はですね、 ES 添削に東京の国立大学の田中さんに挑戦していただいてます。田中さん、よろしくお願いします。お願いします。どうですか、この ES は自信作ですかね。結構自分的には頑張って書きました。頑張った。はい、なるほど。さあ、自分的には頑張った ES がどのようになるか。まずこれですね、僕はこの ES を読んでどういうふうに感じたか、そしてその後どこをどう直していくかって話していきますかね。まず読んでですね、あなたの大学等を見ながらですね、まず1、題材が卒論なんですけど、これモチベーションアップって話に持ってってるよね。ここにまずですね、純粋に違和感をまず最初に書いてある。なんでこの大学の研究でチームの中のモチベーションって話にしちゃうのかな。これまず第一印象ね。次に、これ具体的なことが実は言うほど書かれてないんだよ。そうだよね。これちょっと抽象的な話が多くないかなっていうのが2つ目の疑問、うん、で、これ状況の説明があまりなされてないんで、これ全体としてはちょっと理解しにくくなってるんだね。どんな研究をして何の課題があってどうの、これもうちょっと細かく書かないとちょっと分かりにくいね。で、これで強みとしてはこれ何を伝えたいのかなっていうのがちょっと伝わりにくかった。これフォローするのとこもそんなに、そのまあ、困難でも自身が手本となることで巻き込めることを学んだ、だからもうちょっと強みが分かるように書いておいた方がいいかなと。ああ、はい、っていうのが読んだ感想ね。で、これ、ね、専攻を生かして就活するんなら、これあなたの大学で通過できるかもしれないけど、専攻を使わないところで就職するんだとちょっとこの内容だと僕厳しいかなと思ったんですけど、これ田中君って自分の専攻で就職しようとしてる？はい、研究職志望してます。あ、そうするとまあちょっと違う感じが、女はその分野で、はい、その分野でね。なるほどね、はい、じゃあ僕だったらどういうとこをどうするか、これから話聞きますね。お願いします。まず田中君の書いた構成はテーマがあって動機があって課題があって施策、まあこれ活動だね、まあ施策があってでフォローするっていう、こういう状況で書かれてるんですけど、これをもう一回一つずついきますよ。まず1、これ結論ファーストでやっぱ書くと、僕だったらこれ研究の何とかの研究グループの卒論で1位の評価を得たってことだけど、これ書いたらまずいんだっけ？いや、まずくないと思います。これまず分かんなかった、これあなたたちのこの研究のとこのさ、卒論で1位ってことはさ、何チームかの発表があって何チームあったの本当は？一応個人の発表なんですけど、うん、一応その80人いて、うん、その中で1位の評価はその先生が見た中では一番良かったっていうような評価をいただきました。だったら80人中1位って書くべきじゃないの？ああ、そうですね。そうじゃないとさ、これ読んでさ、1位ってさ、何の中の1位っていうのが全くないじゃん、うん、はい、それだからなんだか分かんないんだよ。それと、はい、何の研究室かも分かんないじゃん、はい、そうすると普通はこれリアリティがこれなくなっちゃうから、例えば何とかの研究グループでとかね、そうすると、あ、なるほどねと、何とかの研究グループ、さっきの情報があれば何とかの研究グループ卒論80名の中で1位の評価を得たとかっていうふうに書けばいいじゃない。これさ、はい、でも4人で組んでて、その卒論は1人ずつやるの？あ、そう、一応4人半なんですけど発表自体は1人ずつです。あ、そうすると研究のデータそのものは4人のやつをシェアするってこと？そうですね、自分のデータと他の人のデータとかいろいろ重ね合わせてこういうことが言えますみたいなのを1人ずつ発表していくって形でした。それだったらそのシチュエーションも放り込まないといけないよね、本来ね。だから〇〇の研究グループの卒論で80人中1位の評価を得たっていうふうに、まずそれが結論じゃないですか。で、その後に多分状況説明を多分した時にね、4人で班を作って研究はするけど、まあだから4人で班を作って研究をするけど発表は1人ずつやりますみたいな状況説明を入れとくんだよ。そうすると、はい、あ、だから4人でやんなきゃいけないのねって分かんじゃん。そのインフォメーション、僕はちょっと分かんない、入れなきゃいけない。これ分かんなかったんで入れてないんですけど、まあそれまず結論最初にそうやって、ね、80人中1位って絶対書かなきゃダメだよ。分かりました。はい。3人中1位だったら何なのって話なんで、それ。そうです、ね。そうだよな。だから80人中1位って書く。これが最初に。おー、ただ読もうって気になるんだよ。80人中1位か、みたいな。出ていくんだね。で、状況説明でね、まあ、成績式順に卒論のチーム編成するので、私は成績下位のため寄せ集めグループになったって勝手に書いたんですけど、こんなんでいいんですか？こういう状況？いや、まあ、ある意味合ってるっていうのが正しいですね。特にやりたいテーマがなかった人たちだけが集められた。まあ、だったら寄せ集めって言うんだろうな。はい。
で、今からやる気のない人が集まったチームとかって、俺はっきり言えいいと思って、はい、成績一式に卒論チームに編成するんで、私は成績が下位のため、下位の寄せ集めグループになった。うん、そうすると、ああ、最低のやつらだなと思うわけでね。で、最初の状況をまず書くんだよ、はい。そうだったと。で、そこからがスタート。だって、最初、悪い状況言った方がいいよね。で、その状況を説明して次だよね。そうすると、次にあなたが説明すべきは動機だよね。なんかこれだけだとさ、なんで成績悪いのかって説明してねえじゃん。はい、これなんで成績悪かったの？そもそもその勉強のモチベーションがなくて、まあ、単位を取れて卒業できればいいやくらいに当時は思ってたので、勉強にはあまり疲れてませんでした。じゃあそれを書くんだよ、やっぱり。ああ、なるほど。だって私はやる気がない学生だったって言わなきゃいけないでしょ。はい。とそれを言って、だから分かんないけど、入学後、なんかはいいんだよ。例えば入学がゴールだったんで、大学に入った後は一切勉強しなくて、卒業できればいいと思ってました。だけど、卒論の先輩の発表を見て感動して、あ、俺もなりたいなと思いましたっていうのが動機だよね。はい。それを書くんだよ。あ、そういうことなのね。なるほど。サクセスストーリーなんだから。そこでスタートを切られる。で、次どうしたのだよね。で、課題だよね。課題はメンバーに成果にこだわるモチベーションが低いことと、これモチベーションだけの話にすべきじゃないんじゃないかと思ったんだけど、だから知識不足もあるんでしょ？あ、それもかなりありました。そうだよね。だってもともと勉強してないやつが集まったらさ、はい、モチベーションだけで解決できないんじゃないかなと思うんで、俺は課題はメンバーの成果にこだわるモチベーションが低いことと、専門分野の知識が圧倒的に低かった。そりゃそうだよね、だよね。はい。課題だよね、と。じゃあ次に起こることは何かっていう、改善だよね。改善目標入れるべきなんだよ。もともと学力も高く真面目なメンバーだって、そのなんか分かんない、これ東京の国立大学 の話でいくと変なやつ入ってないって前提だよね。はい。それ絶対じゃん。もともと学力も高く真面目なメンバーなんて、きっかけが変わると確信していた。ああ、はい、だからなるほどね、じゃない。はい。そうすると改善は絶対きっかけが変わると思ったんだと。で、それで施策のファーストステップって俺こういうふうに変えたんだけど、まず自分が率先して実験の準備や考察を真剣にし、まず自分がやんなきゃいけないじゃん。はい。まずやった。次に、やりたがらない雑務を肩代わりして、さらにって、これ3本の矢っていうそのやり書き方なんですけどね。はい。1、2、3。さらにメンバーの実験準備や考察を手助けし、5ヶ月後には全員が自発的に取り組むにも変わり、向上心も発生した。この方がかっこいいっすよね、書き方ね。そうですね、すごい綺麗です。で、これだけではダメなんで。だってこれって自発的になっただけじゃん。はい。自発的に向上心になっただけで1位になれると俺思えないから、セカンドステップの施策が必要なんだよ。なるほど。で、セカンド、俺勝手に書いたんですよ、これ。さらに高い成果を目指す。これちょっと日本語まで。目指し。毎日実験前と後に確認会の実施と、分野を分け、専門書をどかし、考察に役立てた。なんかこういうことだよね。なんかそういうのあるでしょ、意識が変わってこういう行動ができて、そうそう、だ意識が変わったら行動が変わったって実際あったでしょ。ありました。それを書かなきゃダメ。ああ、なるほど。それでそれが自分がリーダーとしていいんだよ、毎日実験前と後に確認会を実施して、確認会っていうのはその手順だけの問題だから、あとは専門書を読解して専門知識を上げた、で考察ができるようになった。だセカンドステップまでやっぱ書かないと、あ、なるほどね。で最後でね、結論とフォローするでね、結果卒論で1位を獲得。この経験を通して意識を変える重要性、そのために自ら変わることが重要だと感じた。で、田中君が今疑問に思ってるのは、清水さんこんな文章を叩き込んで、本当に400字で収まってるのかだよね。はい、気になります。これ下の段まで行ったら400字だ。これ400字なんで、これ収まってるでしょ、これ。すごいですね。これが、このぐらい書けると。そのためにほら、1位を得たとかさ、体現止めに変えちゃってるわけだ。これ最初に俺書いたやつだと、400をちょっとアッパーで超えてフォロースルー書けなかったんだけど、フォロースルーも書いた方がいいなって言って、はい、字をパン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 って詰めていったら400収まったフォロースルーって放り込んだ。いらないものをカットしてってね、はい、だから例えば難しいことを流暢に発表してる姿がとてもかっこよく見たってことをカットしたんでね、先輩の姿に感動してっていうところで、でこの私も先輩以上の成果を上げ、卒業研究発表が誰が見ても一番の成績を発表しようと決めたって、これ俺いらない情報だから1位になりたいだけで十分だよってカットしてる。1位になりたいで、脳書きはいらない、そんなの質問されれば、まあ、受ければいいんじゃないのと。ということでね。はい。で、ただ、これだとですね、僕はちょっとさっきのあなたの話を聞いてて、まあ、4人で研究して、でも発表は1位だってとこのくだりをどのように示すかってことが、僕はちょっと前提なかったんで、それを入れるとすると少し文章を編み出さなきゃいけないから、まあ、ちょっと切り張りする必要があるんだけど、はい、で、これでね、
あなたが書いてこの最後の結果、全員が自発的に動くのに良い実験で、その発表会では教授先生が友人たちから評価、これもいらねえんだよ。1位って書いた瞬間におしまいなんだよ。なるほど。80人中1位って言ったら、こんな教授先輩友人たちから評価をいただけたって、何にもいらないインフォメーションじゃん。その実際にはその1位を決めるっていう決まりなかったんですけど、それでも1位を取ったで終わらせちゃっていいんですかね。だって1位なんでしょ。あ、そう、はそうですね。だから1位って書いた瞬間に、先輩、あの教授友人たちからの高い評価をいただいた、だから1位なんでしょ。あ、そうです、ね。だからいらない情報なんで。ああ、なるほど。いや、いいんだよ。文章が600字で書けてたら言えてもいいよ。600字だったらさらに教授先輩友人たちからも絶賛を浴びましたとか入れてもいいんだよ。はい。でも400字で入れなきゃいけないんだったら、それいらない情報じゃん。そう。1位って言ったらそれでいけるんだもん。それがね、中途半端な成績だったら、例えばさ、なんか5位だったけど、いや君の発表がね1位に相当するよって言われましたって入れなきゃいけないんだけど、1位なら何も書く必要ないんじゃない。そう。伝わるもん、相手に。80人中1位で、ああすごいねで、いらないでしょ。確かに。だからそこをカットして文章を作ったわけ。だからこうやって〇〇研究グループの卒論で80人中1位の評価を得た。これでいいんだよ。はい。で、僕だったらこういう感じでやった方が、あなたが言いたいことはもうちょっと分かりやすく伝わるかなっていうふうに直したんですけど、たくさんインフォメーションを書いた方が面接でも受けやすいんだよ。なぜかっていうと、面接みんなへくるケースって何かっていうと、インフォメーションが少ないから、面接官が分かんないから書いてないことを山ほど聞かれるんだよ。これ収集がつかなくなる。はい、情報を最初にたくさん出しとけば、この中で質問ができるんだよ。ああ。そりゃそうだよね。そうですね。情報がないから質問するんだもん。はい、そうですね。ここまでだからたくさんのインフォメーションを出した方が、面接官に質問しやすくしてあげてる。はい、なるほど。待ってましたってことやろ。それが ES の書き方なるほど。だから僕はあの ES 添削って、その人が書いたあの手に弱を直したりとか、あの文出て読んでて気持ちいい文章とか、ね、そんなに力点で書かないから、あの普通の人とアプローチが全く違って、僕らビジネスマンだから、はい、これ大学の先輩とかに読んだら、ああなかなかよく書けてるねっておしまいなはずなんだ、あなたのやつって、うん、よく分かったとか言って、それはそうだけど、俺ら知らない人がね、この子を取るのか取らないのかって視点だったときに、あの文章だったら俺らよくわかんないってなっちゃう。そう。だからこう僕らみたいな人はよく元々のこう見てる視点が違うんだよね。ES を読む視点がもう全く違う。だからこういう書き方をする。で、ES の添削ってない情報は入れられないじゃん、みんな。で、俺はない情報を勝手に入れて書くんだよ。だってそれなかったらこれ成立しませんよって。だからもしそれが書けないんだったら、それそもそも間違えてますよね、エピソードがっていう話になっちゃうわけ。だからそういうふうにしていかなきゃいけない。大丈夫ですか？なるほど、勉強になりました。だからいつもそういうことを意識してか。なるほど。そうすると常にいい ES が書ける。で、これだけ ES を書いておくと、質問の時に困らないんで、初めからいろんなインフォメーションを上げたことに対して答えなきゃいけないと思って準備するでしょ。はい。だから大丈夫。うん、これが2つ目ぐらい、ものすごい小さなことしか書いてないと、こんなことはどうしたの、あんなことはどうしたって書いてないことの質問が乱発されて、何の質問が来るか全く予想がつかなくなる。面接も難しくなっちゃうんですね。難しくなる。なるほど。どんな質問されるか分かんないんだったら答えようがないじゃん。そうですね。でもある程度この範囲で来るなっていうとこまで情報を与えるっていうのが、まあ王道の書き方だよね。それが一番いいです。面接官に情報を与えるみたいな、それでなんか質問を引き、面接の時に質問を引き出せるような情報を書いておくと。そう。そしたらそこに質問されるから。ああ、なるほど。それはセオリーなんだよ。はい。面接官が質問しやすい、質問したら待ってましたって答え、これの構造なの。それを意識して書くといい。そのためにはある程度情報を入れなきゃいけない。はい、大丈夫ですか？なるほど。それではですね、今日はですね、東京の国立大学の田中さんにご挑戦いただきました。最初の時代結構自信があるんですよって言ったんですけど、自信があるって言ったやつを結構直しました。で、文字量だいぶ突っ込んだ形になりまして、ぜひ見てる方もですね、こういうふうにして少しずつ情報を入れていくんだってことをですね、学んでいただければと思いました。今日はですね、東京の国立大学の田中さんに挑戦いただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。見ていただいていいねって思ったら、ぜひ高評価、そしてコメント、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。